クアラルンプールはいつ来てもいいところですね。美しい国でコースも素晴らしい。でもレースとなるといつも予想が難しいですね。ですね。 G のかかるコーナーが多く、リアタイヤに厳しいコースです。気温が高いせいもあって、タイヤの温度を適正に保つのは一苦労です。それと近年セパンでのレースはシーズン序盤に行われているので、そのあたりもポイントになってきますね。それではグリッド順位を確認しましょう。セバスチャン・ベッテルの前には誰もいません。ポールポジションからのスタートです。フロントローのもう一台はルイス・ハミルトン。残りのグリッドも見ていくことにしましょう。ボッタス、ライコネン、ダニエル・リカルド、フェルスタッペン、ルノー、ヒュルケンベルグ、オコン、カルロス・サインツ、マグヌッセン、クビアト、フェリペ・マッサ、ストロール、アロンソ、バンドー、パスカル・ウェイ・レイン、セルジオ・ペレス、エリクソン、ロマン・グロージャンは最後尾からのスタートとなります。さて、それではコースに目を向けてみましょう。
スピードを上げろ。タイヤを温めるんだ。
2.9秒。
最小限の使用。羽馬にとって大きな勝利となりました。アンソニー、今回明暗を分けたのは何だったんでしょう。ズバリスピードでしょう。戦略だ、オーバーテイクだ、タイヤチョイスだとキリがありませんが、結局勝ちたいなら他のどのマシンよりも速く走れるパッケージを手に入れること、それだけです。
彼らにはそれがあったということでしょうね。さあ、ウィナーがポディウムに上がります。世界中で羽馬の旗がグランドスタンドを覆うのを見てきましたが、今日もそうした光景が繰り広げられています。1位はまたもフェラーリ。さて、本日のラウンドを終え、チャンピオン争いはどうなったでしょうか。キミライコネンにとっては上々の結果、ポイントテーブルでのリードを広げました。さて、ドライバーオブザデーですが、誰を推しますか。セルジオペレスにしましょう。今日は風格のある走りにうならされました。続いてコンストラクターです。チャンピオンシップでトップに立つフェラーリがリードを拡大。一方、トロロッソはこの週末も絶好調、引き続き順位を上げています。エキサイティングなレースも終わり、そろそろお別れの時間です。また次のレースでお会いしましょう。